今週もお別れの時間になりました。はい、残念ですね。でしたね。出ていただきたかったですね。そうです。まあ、留守電という段階で、はい、回答することができないということなので、はい、まあ、残念ながら1万円繰り越しですね。だけど来週は、お二人の方1万円ずつもうぜひ楽しみにしていただきたいですね。当ててください。1万円ゲットしてください。はい、さて、メールを最後に1通、春日部市の豊さんが、はい、今日数字が話題に出ましたが、はい、私はいつも競馬で自分の誕生日、はい、1月13日にちなんで、うん、生まれんで113というのを買ってますと、はい、ですがなかなか当たりませんね。うん、そうでしょうね。ゆたかさん、はい、それ最後に読む何かあったんですか。明日のレースがすごいってこと。いや、明日のレース、まあ、言っちゃうんですけど G1 ではないですね。何かあったんですか。確か他にも、ね、他にもメールあのお読みしてないのいっぱいあったと思うんですけど、なんか明日113がいいんですかね。ちょっと後で気になりますね。そう言われると、そう言われるとね、言われると気になりますね。うん、113、まあ、確かにアコさんのおっしゃる通り、別に最後に読むことは何かね、そのもう松茸っていうのもどうかなと思ったけど、あと分量的に、うん、まあ言い方変ですけど短い、そう、長くて紹介しきれないものもあったので、まあなんとなく後味のいやでもね、本当にもう今雨が降りました、ましたね。楽しい週末と連休をお過ごしください。はい、和田アッコでした。日本放送垣穴忠でした。じゃあ来週までお元気で、さよなら。